私はもう自己紹介散々しましたのでね、大阪教区典礼委員会委員長の室と申します。よろしくお願いします。本日は非公開ということで、さっきもいっぺんリハーサルしゃべりましたけどね、講師の方がカメラだけに向かって話されるよりも、会社の方が目の前にいた方がお話ししやすいんではないかと考えまして、皆様にご協力いただくために来ていただきましたということで、よろしくお願いいたします。大阪教区典礼研修会を始めるにあたり、共に祈りましょう。父と子と聖霊の皆によって神よ、新型コロナウイルスの大きな影響を受けている私たちを顧みてください。今日ここに集まったスタッフと記録映像でご覧の皆様と共に、ミサで集まって祝うことの意味を今日深めることができるよう導いてください。ご一緒に主の祈りを唱えましょう。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り地にも行われますように、私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。アーメン。父と子と聖霊の皆によってアーメン。皆さんこんにちは。広島教区の白浜と申します。大阪教区の典礼委員会の主催典礼研修会に今回お招きいただいて本当に恐縮しております。どうもありがとうございます。十分にお役に立てるわけじゃないんですけれども、皆さんと一緒に今私たちが直面している新型コロナウイルス感染化の中にあってミサに集まって祝うことは一体どういうことなのかということをですね、改めて再確認していければと思っております。皆さんと一緒にこの時間を新型コロナウイルスの一日も早い収束を願いながら捧げていきたいと思います。少しですね、見にくいかもしれませんけれども、上のライトを消していただいて、どちらかですね、壁の方を見つめていただいて、私の話を聞いていただければと思っております。今回ですね、野田神様を通して私はこの2つのことをお願いされました。一つはミサに集まって祝うことの意味、コロナ禍の中でというテーマですね。そしてもう一つはミサ典礼書の日本語版の決定版、これに向けてどういう動きがあるかということを教えていただきたいということですね。ミサ典礼書の決定版に向けての動きは、10分か15分くらい、あれば十分じゃないかと思っておりますので、今回はコロナ禍の中にあってミサに集まって祝うことの意味について、この第1番目のテーマを時間をかけて一緒に見ていきたいと思っております。野田神様のようにですね、私あまり面白い話ができなくて
ちょっと退屈するかもしれませんけれども、よろしくお願いしたいと思います。今年になって信じられないことが起こりました。新型コロナウイルスが世界的に大流行して、私たちは今まで体験したことがない困難の中にあります。教皇フランシスコはですね、この困難を福音書の中にある例えに重ねて黙想するように私たちに勧めています。どんなエピソードかといいますと、イエス様がですね、弟子たちを船に乗せて向こう岸に渡りましょうと言って船を出しますね。夜でした。イエス様は疲れて友の方で休んでいます。ところが突風が吹いてきて、船が水浸しになって今にも沈みそうになるというこのエピソードですね。イエス様は御父に信頼しているかのように、信頼しているかのようにというよりも信頼しきってぐっすり眠っていた。そして私たちが溺れても構わないのですかという弟子たちの声に起こされて嵐を鎮めます。その時にですね、なぜ疑ったのか、このように私たちに呼びかけますね。この聖書の箇所を少し背景に置いていただきたいと思います。こうしたですね、体験したことがない試練の中で、特に厳しい社会的な距離の確保、ソーシャルディスタンスという言葉で、頻繁に言われておりますけれども、距離を置くということ、これがですね、かなりのウエイトを占めております。マスクをしたり、手を洗ったり、その他にも感染拡大を防ぐための予防策はたくさんありますけれども、社会的な距離という言葉、初めて私たちが耳にする言葉が出てきましたね。そのために教会の諸活動の中止、規模の縮小ということが今行われております。この研修会もその一つです。特に手術にミサに預かるということが難しい状況にあります。緊急事態宣言が日本国中で出された時には、もう完全にミサを非公開にして映像で皆さんのところに配信するという配慮がなされました。今はですね、やはり緊急事態宣言で一歩も外に出てはいけないとなってくると、生活ができない、社会的な活動を一緒にしながら感染対策も同時に行うという方向でなければ、もう私たちの生活がですね、アップになってしまう、そのことが、共通理解となっているんじゃないかと思うんですね。その中で感染拡大の防止に努めながら、教会活動もやはり脈々と続けていくという、その方向が今の現在の教会の動きではないかと思います。諸秘跡の執行上の問題ですね、業者のところに行くことも時々断られることがあります。
そして業者の問いを手に触れて油を塗る、これをしてもいいのかどうかとかですね、いろんな問題が生じています。こうした中でローマ教皇庁の典礼史跡省から一つの手紙が出されました。喜びを持って生態に戻りましょうというタイトルが付けられています。新型コロナウイルスのパンデミック期間中とその後の典礼祭儀についてという副題が作られておりますけれども、この典礼史跡省の長官ロベール・サラ枢機卿が8月15日に書かれて、そして9月3日に教皇フランシスコにそれを見せて、これを出してくださいというふうに全世界の教会に向けて交付することを許可されました。私はちょうどこの研修会のためにですね、この手紙の内容を要約しながら皆さんに紹介していけばいいかなと思って今回少し準備をしてまいりました。この手紙のですね、最初の方で2つの基礎的なことが紹介されています。その一つはですね、キリストの言葉、もう一つは初代教会の模範。この2つのことをですね、まず手紙の中で紹介しています。マタイ福音書の18章の20節ですね。2人または3人が私の名によって集まるところには私もその中にいるのである。これはイエス様の約束です。そんなことがあり得るか、科学的にそんなことがあり得るのか、イエス様の約束です。もうこれ以上のですね、説明をすることができないんじゃないかと思うんですね。私たちは教会という言葉を知っておりますけれども、もともとこの教会の言語となっているもの、ギリシャ語のエクレシア、これはですね、神様に呼ばれて集まっている信者の集会のことを言います。そこに頭であり牧者である復活されたイエス様が必ず来られる。これが教会の神秘です。イエス様を信じる2人以上の人が心を合わせてイエス様の皆によって集っているところに、そこに復活されたイエス様が来てくださる。これが教会の基本的な姿である。このことを抜きにして私たちはですね、ミサの神秘を語ることができません。2人以上の人が集った時に特にどんなことを大切にしたのか、これがですね、初代教会の模範ということで、使徒言行録の2章の42節と44節が手紙の中に紹介されていますね。それを整理すると5つのポイントにまとめることができるように思います。初代教会の信者たちが集まって大切にしたもの、まずは人の教えを学ぶこと、
すなわち聖書のことですね。特に福音のことです。イエス様から直接話を聞いて教えていただいた人たちが語ったこと、そして書き残したことをですね、一緒に学ぶということ、御言葉を分かち合うということ、そして2番目にですね、相互の交わりと書いてあります。私はね、この言葉がとても今心に響いてきます。御言葉を学びながら、それを受け入れようとして信者は相互の交わりを大事にした。その相互の愛する交わりの中でパンを裂くこと、すなわちですね、今で言えばミサが行われていた。そして祈ることに熱心であった。すべてのものを共有してお互いに助け合っていた。もう一回ですね、私たちは新型コロナという大きな困難の中にあって、教会共同体って一体何だろう、どんなことをその昔から大事にしてきたのかなということをですね、振り返る良い機会になると思います。その中で天命史跡書から出された手紙はですね、2つのことをまず紹介していました。そしてですね、天霊史跡書の手紙は次の言葉をですね、キーワードとして、私たちに大事にしてほしいものを再確認する内容になっていますね。シーネ・ドミニコ・ノン・ポスームスと、日本語に訳するならば、主からのものなしに何もできない。これはですね、4世紀のアビティナというところで殉教した殉教者の言葉と言われております。主からのものなしに私たちは何もできない。この何もできないという主語はですね、私たちはなんですよ。ノンポスームスという、私たちは何もできないという内容ですね。そこで天霊史跡書の手紙は6つのものを特に主からのものと呼んで大切にするように教えています。まず一つはですね、主の日、日曜日のことですね。主の復活、そして聖霊降臨が起こった日ですね。後で少しまた一緒に見ていきたいと思います。2番目に主の家族、そして主の家族が集う家。迫害時代は教会堂という建物を作ることはできませんでした。そのために信者の中で割合大きな家を持っている人が自宅を開放して集まる場所にしてくださっていましたね。迫害時代が終わって信仰の自由が宣言された時に教会堂というものが建てられてきます。私たちね、今ここにサクラファミリア、聖家族という名前の教会堂に、ね、集まることができて本当にいいですね。主の家族がいてもですね、やはり集まる場所がないと活動が難しいですね。私たち信者の先祖は教会堂を大事にする。教会堂が古くなれば建て直す。
そのようなことでずっと教会堂を大切にしてまいりましたね。それから主の言葉、集まった時にまず人たちの教えを学んだ教会の信者たちと同じようにですね、主の言葉を一緒に聞く。そしてそこで主の生贄が捧げられる。またこの主の生贄、カルワリオの丘でイエス様が自分をお捧げになった自己奉献は、教会がそれを自分のものとして頭であるイエス様がなさったことは教会共同体のためであるということで、それを御父に見せて捧げて、イエス様の十字架上での奉献のゆえに恵みをいただく、許しをいただく、この大きな礼拝行為を私たちはね、行っています。そしてそこでイエス様が制定された生体の奇跡を分かち合う、この6つのことを典礼史跡書の手紙は紹介していますね。それで私はですね、最初の3つをですね、この第1部、そしてちょっと休憩を取りまして、あとの3つともう1つのテーマについて休憩した後、皆さんと一緒にですね、考えていきたいと思っております。さあ、それで少しね、横道にそれますけれども、先ほど紹介したのはローマ教皇庁の典礼史跡書からの手紙でしたね。今ここでですね、私はね、皆さんにイエス様への手紙というものを紹介したいと思っております。これはですね、教会学校で小学生の子どもたちにイエス様に対しての手紙を書いてみてくださいということで、教会学校の先生がその場で書かせたものですね。それをですね、私は許可をいただいて皆さんに今からね、紹介したいと思います。友次郎君、小学校1年生、そのまま友次郎君の文字をパソコンに入れました。少し字が間違っているところがあるかもしれませんけれども、一緒に読んでいきたいと思いますね。イエス様への手紙、友次郎。イエス様は旅人について行って一緒に食事をしましたね。みんなイエス様だと気づきませんでしたね。イエス様がパンを出して割った時、旅人はイエス様だと叫びましたね。旅人はイエス様に会えて驚きましたね。イエス様は一回死んだのに復活されたので嬉しかったでしょう。僕はそういうのは初め作り話だと思いました。でもイエス様は僕の心の中にいます。だからいつも心の中でいつもお祈りしています。これからも見守ってください。この中でですね、私の心に響いてきた言葉はですね、イエス様は一回死んだのに復活されたので嬉しかったでしょう。僕はそういうのは初め作り話だと思いました。小学校1年生ですから、イエス様が復活したと言われてもですね、どんな状態かはよくわからなかったと思うんですね。
でもこの友次郎君は、復活されたイエス様は私の心の中にいますと言っていますね。ここがとても心に残りました。もしですね、イエス様の復活が作り話だとすれば、2人または3人が私の名によって集まっているところに、その中に私はいるのであるというイエス様の御言葉は嘘になります。聖パウロもイエス様の復活がなければ私たちの信仰は虚しいものですとこう教えています。ところがですね、皆さん、聖パウロがどのような体験をしたか思い起こしていただきたいと思うんですね。パウロはキリスト教の迫害者でした。ユダヤ教に熱心なあまり、新興宗教として起こったキリスト教徒を迫害するために馬に乗ってダマスコに行っていましたね。そこで不思議な光に打たれて落馬します。そして目が見えなくなってしまいます。その時声が聞こえてきて、なぜ私を迫害するのか、なぜ私を迫害するのかという声が聞こえてきて、主よ、あなたはどなたですかと尋ねたときに、あなたが迫害しているイエスである。パウロは主が死者の中から復活して生きている、本当に存在している、働いているということを実感します。180度人生観が変わりますね。ところがすぐには目が見えるようになりませんでした。仲間に連れられて助けを願いますね。皆さん、ミサが行われる主の日、どんな日でしょうか。ユダヤ教徒は安息日を祝うために土曜日に集まっていました。ところがキリスト教徒は土曜日ではなくて、主が復活された日曜日に集まりを持つようになりました。日曜日に集まる、イエス様が復活された日に集まるということで、ミサの中心部分、次の言葉をですね、皆さん思い起こしていただきたいと思います。信仰の神秘、ミサの中で頂点となるところ、信仰の神秘、主の死を思い復活をたたえよう、主が来られるまで。この言葉の中に3つのことが含まれていると言われています。主の死、十字架上でのイエス様の自己奉献、そしてミサはその主が復活したことの記念、主が生きているということを思い起こす記念、そしてですね、
忘れがちなのは主の再臨の時であるということですね。この3つのことはとっても中心的なポイントだと思います。教会共同体が主の死と復活と再臨によって完成されていく。ミサは教会共同体の完成を目指して行われるものでもありますね。それでですね、この3つのことを少し考えてみたいと思います。イエス様の死、これはですね、最高の愛ということができます。2つの聖書の箇所がありますけれども、2番目ですね、ヨハネ福音書の15章の23節、友のために命を捧げる以上の大きな愛はない。私があなた方を愛したように互いに愛し合いなさい。イエス様の教えの真髄ですね。友のために命を捧げるというこの行為以上に大きな愛はない。最高の愛が友のために命を捧げることなんだとイエス様は教えていますね。文字通り誰よりも先にこれを実行されたのはイエス様です。イエス様の十字架上での死は最高の愛を示すものですね。そしてイエス様の復活というのは、その愛が2000年前のカリワリオの丘で一時的に示された最高の愛であると同時に、それがずっと永遠に続く愛であるということを復活が表しています。十字架上で示されたイエス様の最高の愛は一時的なものではない。時代を超えて場所を超えて永遠に続いていく愛であるということを復活が物語っているということですね。皆さん、ミサに参加するたびに最高の愛を示してくださったイエス様が身近に来て、この私、皆さん一人一人を愛してくださる、これが起こってくるわけですね。そして3番目に主の再臨。主の再臨というとですね、どうしても私たちは世の終わりということを考えてしまいます。世の終わりに私たちが信じていたことが本当であるということを確認してくださるためにイエス様が現れてくださるということを私たちは信じています。確かにその時が来ます。しかし世の終わりはすでに始まっていると言われています。イエス様が地上に来られたことによって世の終わりが始まっているというのはどういうことか。主の再臨は父である神が御子キリストを通してその最高の愛を私たちに届けるということ。主の再臨、再び来られるということはですね、愛を届けるということとして私たちは理解していくことができます。皆さん、生体配慮を考えてみてください。手のひらに復活されたイエス様が来てくださるということは死の再臨ではありませんか。世の終わりは
ちょっとネガティブな表現ですね。神の国の完成が近づいていると置き換えた方がもっといいです。世の終わり、神の国の完成がすでに始まっている。主の再臨は、御言葉もそうですね。特に生体の奇跡によってもう実現している。そのことをですね、私たちは心に留めなければならないと思います。主の日に初代教会の信者たちは集まって、その中で御言葉を一緒に分かち合い、そしてイエス様の十字架上の死と復活と、イエス様がその集いに来られる、再臨されるということを信じて集いをしていた。そうした中で初代教会の信者たちは、それぞれの家族を持ちながらも、集まっている自分たちは家族である、サクラファミリア、聖なる家族であるという意識を持ってお互いに助け合っていたと言われています。パンとブドウ酒の奉納とともに、自分の家から持ってきたものをみんなに出して、それを貧しい人のために分配し合っていたという初代教会の姿もそこにあります。今ですね、新型コロナのパンデミックの中で、このオンラインを通してこの教会に行かなくてもいいんじゃないかというね、便利さというか、そういうことが一方では考えられていますね。もちろん否定的に考える必要はないと思います。今まで遠くから集まって会議とかもしていたわけですね。たくさんの時間がかかっていたし、交通費もかかっていた。でもオンラインで一緒に会議ができる。しかしですね、それだけでいいのか、それだけでいいのか、これを私たちは問い続けなければいけないだろうと思います。次のようにですね、第二バチカン公会議が教えている教会の共同体性ということをですね、3つの文章をですね、私は皆さんに紹介したいと思います。まずですね、教会憲章の9番。どの時代、どの民族においても、神を恐れ、正義を行う人はすべて神に受け入れられる。しかし神は人々を個別的に全く相互の関わりなしに生化し救うのではなく、彼らを真理に基づいて神を認め、神に仕える一つの民として確立することを望んだ。神様と私、神様と他の誰か、そういうですね、個別な形で神様は人を救おうということではなくて、人々の救いのために一緒に働く神の民を、神の家族を作るということを望まれた。それはよくわかるような気がしますね。今新型コロナの影響の中でネットとその人が向き合っていますね。でも孤独を感じて自死してしまう。機械と自分。イエス様はそれを望みませんね。人と触れ合うこと、みんなが集うこと、一緒に助け合うこと、共同体として生きる、それを望んだ。2番目の文章ですね。教会憲章の9番、これも教会憲章の9番ですね。神は救いの実現者、一致と
平和の本源であるイエスを信じ仰ぐ人々を招き集めて教会を設立した。それは教会が全ての人一人一人にとって救いをもたらす一致の目に見える奇跡、印となるためである。教会が全ての人の救いのために奉仕するように共同体としてイエス様は組織することを望まれた。そして教会憲章、今度は伝令憲章で次のように教えていますね。ミサは教会の活動が目指す頂点であり、同時に教会のあらゆる力が流れ出る源泉である。ミサの祭儀はキリストと教会の行為として普遍教会、これは全世界に広がっている教会ということですね。部分教会、大阪教区、また何々小教区、全世界の教会にとっても教区にとってもまた小教区にとってもですね、このミサの祭儀はキリスト教生活全体の中心である。第二バチカン公会議は教会がこの地上の中で行っているいろんな活動の中でミサが中心です、頂点ですよ。いわばですね、イエス様の体、神秘的な体の中で心臓部分にあたるのがミサであるということをですね、教えました。ちょうど50分になっていますのでですね、今から休憩を取りたいと思います。10分休憩ですね。休憩いたします。2時からまた、3時からですね、始めます。それではこの第2部に移っていきたいと思います。新型コロナウイルスで私たちが教会堂に集ってミサを捧げることができないというこの状況はですね、背景が違いますけれども、エルサレムの教会共同体から離れていったエマオに向かう弟子たちの姿に似ているところがあります。もちろんね、状況が背景が同じではないのであまり重ねるというのはどうかなと思うところはありますけれども、私はですね、このエマオに向かった弟子たちになさってくださったイエス様の働き、そこに注意を向けていただきたいと思っております。エマオに向かう2人の弟子たちが少しずつ離れていく。その離れていくという、何から離れていったのか、そのことを聖書から少し読み解くことができるのではないかと思います。まず、自分たちが信じていたイエス・キリストが十字架上で処刑されてしまったあの出来事、その意味を2人の弟子はまだ十分に
悟ることができませんでした。イエス様が神の国を始めるというこの意味をまだよく理解していなかったと思いますね。十字架上でのイエス様の生贄、自己奉献、最高の愛が意味するものが何であったのかということから離れていこうとしていました。その結果、エルサレムの共同体から離れて途方に暮れながら、もうイエス様の後に従うことはやめた、これからどうやって生きていけばいいか、そのようなことを心にね、思い巡らしていました。一緒にいたエルサレムの共同体からも離れるということが起こります。そして彼らの心の目は閉ざされていました。誰かが一緒に同じ方向に向かって歩いてくれましたね。その方から声をかけられて、どうして暗い顔をしてるんですか、このようにやり取りが始まって、その方は聖書を紐解いて、メシアは苦しみを受けて復活することになっているんではないですかということを教えてくれた。その時にですね、2人の心が燃えていたと言われていますよね。そしてエマオの宿屋に2人は宿泊することにしていました。その方はそのまま通り過ぎようとしたので、もっと話が聞きたいと思ったんだと思うんですね。一緒に泊まってほしいということで、そこで夕食の席について、その方がパンを裂いた時に目が開けた、こういう出来事が起こりましたね。ですからエルサレムの共同体から離れていった2人は、共同体から離れるだけではなくてですね、イエス様の十字架上での死の意味から離れていこうとしていた。また主の御言葉、神の言葉をもう一回思い起こすということから離れようとしていた。そしてパンを裂くという行為からもう離れようとしていた。目が開けた2人はどうしましたでしょうか。エマオの宿屋に泊まらずに、エルサレムの共同体に引っ返しました。そしてそこで、私たちは復活した主を見ましたと証しをしますよね。新型コロナウイルス感染症の影響で、もう感染対策のためにミサに来なくていいですよと言われる。それはある意味で必要なことでもありますけれども、でもそれが常態化してしまう。教会共同体はミサに集わなくても成り立ちますよということになったら大変なことですよね。エマオに向かうあの弟子たちにイエス様がなさってくださったことをゆっくり味わってみたいと思います。復活されたイエスの行為、第一に近づいてきて一緒に歩き始める。これがイエス様の大きな特徴です。離れようとしていく人とイエス様は一緒に行きます。教会を離れている信者と共にイエス様はいてくださいます。そしてできればその人に
自分が語ったことを思い起こしてほしい。聖書を忘れないでほしい。もう少し深みを持って理解してほしい。これはですね、イエス様の呼びかけだと思うんですね。無教会派という教会の一派があります。聖書を通して神様とその信者が個別的につながっていれば、共同体として集う必要はない無教会派、教会組織、教会共同体は必要ない。でも皆さん、聖書を一人で正しくふさわしく深く味わうことができないとは言えないとは思いますけれども、非常に困難ですね。教えていただく、学ぶ、分かち合う、一人一人が聖書を読むことも素晴らしいことです。でも共同体として一緒に読んでほしい。その中でイエス様と深く出会うことができる。これが教会の立場ですね。そしてパンを取り感謝を捧げ割って与える、ミサを行う、ミサの中心部分。その時にですね、イエス様がですね、姿が消えた。イエス様はパンの中にいらっしゃる。二人の目を開くためにイエス様はですね、人の姿を持って現れました。でも不思議なことにですね、二人の目は遮られていたと言われているんですよ。イエス様と一緒に何年一緒に過ごしたんですか？それなのに一緒に歩いている人の顔が誰かわからない。聖書です。皆さん、復活されたイエス様は周りの人を通して働いています。周りの人を通して私たちに近づいています。それがイエス様だとわからない。これが私たちの弱さであり、まだ聖書を深く読んでいない私たちがそこにいるということができるのではないかと思いますね。教会から離れていこうとしている信者と共にもイエス様は一緒にいます。少し話がそれてしまいますけれども、もう私は古い人間ですね。皆さん、ドクマムシ三太夫さんという人ご存知ですか？もう亡くなったんですかね。話家ですね。はい。その方がですね、引退されてから始めたボランティアというのが、老人ホームに行ってお年寄りに話をする。とにかくお年寄りを笑わせたい。これが自分のね、仕事を終わってからの楽しみとして老人ホームとかにね呼んでいただいてお話をする、笑顔を作ってもらう、これをね務めとしていた、楽しみとしていたということですけれども、ある時ですね NHK がその取材に入ったことがありました。そしてドクマムシさんの話がお年寄りの方々の心を励ます。そこから笑顔が出てくる。どんな秘訣があるんですかということをですね尋ねたことがあったんですね。その時にドクマムシ三太夫さんがですね次のように答えました。私もですねその時にたまたまその番組を見ていたんですよ。3つの賭けを大事にしていますということでした。一つはですね、第一は
気にかけること、一人一人のこと、あるいはここにいる人たちはどんな状態に置かれているのか、気にかけること、これがまず第一だと思いますと。そして第2番目のかけは、声をかけること。実際にですね、共同体の皆さんに向かって、あるいはその中にいる一人に向かって声をかけるということ。挨拶の言葉から始まって、何でもいいから、今日は調子いかがですか、何かお腹が痛いですかとかですね。違いますね。私がここに立っていて、もし黙っているとしますね。大変ですね。話すということを通して皆さんは親近感を感じると思うんですね。やはり人の前に立っていて、あるいは人に近づいて言葉を交わす、言葉をかける、どんどん近づいてきているということですね。気にかけて、そして近づいて言葉をかける。そしてもう一つの3番目のかけ、手をかけるという言い方をしましたね。この肩に手を置いたり、あるいは背中をポンとこう叩いてあげたり、触れる。イエス様がですね、福音書の中で奇跡が行われた時、ほとんどそうです。近づいてその人に触れて癒す。例外的なパターンはいくつかあります。白府長が自分の家に死んでいる息子を助けに来てほしいと言った時にね、私はあなたを自分の屋根の下にお迎えできるものではありません。一言おっしゃってください。そうすれば癒されるでしょう。イエス様は実際にその家まで行ってその子に触れて治したかったんですけれども、素晴らしい信仰を持っているのでもう行かなかった。イエス様が言った通りになっていた、こういった例外もありますけれども、イエス様の基本的なスタンスは近づいていって言葉をかけてその人の体に触れて癒すという、これがですね、イエス様の働き特徴です。エマオに向かった弟子たちになさったこと、全くそうですね。イエス様はですね、旅人の姿で2人のことを気にしていたので、自分の方から近づいて一緒に歩き始めた。気にかけているイエス様、洗礼を受けた全ての人、また洗礼を受けていなくてもですね、イエス様は一人一人のことを心にかけています。そしてその人に語りかける、言葉をかける。それだけではなくて、イエス様はですね、大事なことをなさいましたね。十字架上での最高の愛を人々に届けるために新しい方法を考えました。皆さん、与え尽くす愛、全てを与え尽くす愛をどのように置き換えることができるか、そしてそれをですね、記念させていく、繰り返すことができる。しかもあまり難しくすると教会共同体困りますよね。割合簡単に繰り返して記念することができる新しい形にイエス様は十字架上の死を置き換えますね。ミサは復活されたイエス様が私たちを気にして聖書の言葉を通して語りかけ、自ら作った生体の奇跡を
食べさせてくれる。復活されたイエス様との最高の出会いの場であると言われています。イエス様の働きが先行しています。イエス様の愛が先にありますね。私たちもそれに応えていく、それが私たちに求められていることです。主は皆さんと共に、この主は復活されて生きていて2人以上の信者が集っているところに来られる主のことです。主は皆さんと共に、また司祭を通して私たちに近づいてきてくださっていますということですね。また司祭と共に除会の席を受けたこの人を通して、司祭を通してイエス様が私たちの中で働いてくださる。ミサは第一にキリストの行為であって、同時に教会の行為でもあるということが言われますので、私たちはですね、次のポイントですね。ミサに集った時にイエス様を迎える、イエス様を迎えるという気持ち、心の準備をする。そして語られる聖書の言葉に耳を傾ける、イエスの言葉を聞く。そしてイエス様が十字架上で亡くなったあのことがどんなことかということをですね、思い巡らしてイエス様と心を合わせて、全ての人を救うためにイエス様は最高の愛を御父に示された。その愛をイエス様と一緒に、イエス様を通して御父にこの生贄を通して全ての人を救ってくださいと一緒に祈ります。自分だけじゃなくて自分を含めてみんなをあのイエス様の生贄を通して救ってくださいと祈りますね。そしてイエス様が残してくださったあの十字架上の死を新しい形にイエス様は置き換えました。パンとブドウ酒という目に見える印を通してそれを食べる、飲む。食べ物はまた飲み物は食べた人に飲んだ人に全てを渡しますね。全てを渡して生かそうとしますね。素晴らしいこの印、置き換えだと思いますね。そしてイエス様と一緒に出かける、この5つのことをですね、もう少し考えてみたいと思います。まずですね、イエス様を迎えるということですね。はい、いわば開催、ミサの初めの部分で、ろうそくを灯すように言われていますよね。天霊行為の中で2本あるいは4本6本、それぞれのお祝いの程度に応じて本数が工夫できますけれども、復活されたイエス様を表すろうそくが祭壇に置かれます。そして祭壇がイエス様を表す印です。司祭も奉仕者もですね、入道して最初にすることはですね、こうして祭壇に向かってお辞儀をすることです。これはですね、祭壇というものに礼をしているんじゃありません。もしそうだったら偶像礼拝になってしまいますよね。復活して生きて今この集いにおられるイエス様を表す中心的な印が祭壇である。それで私たちは復活されたイエス様がそこにいらっしゃる、心の目で見つめながらイエス様に礼をしますね。そして除会された者はさらに進んで祭壇に手を触れるということになっています。手を触れる人は除会の恵みを受けて
このミサの中でイエス様の代わりをするものという印ですね。イエス様とより親密に結ばれているということが印として表されています。主よ憐れみたまえ、キリスト憐れみたまえ、主よ憐れみたまえ、この3つのことすべて復活された主に向かっていると言われていますね。三位一体の御父、御子、聖霊という3つのペルソナではなくて、この3回とも復活して今ここに来ているイエス様に向けられている。主よ、私はこの恵みを受けるにふさわしいものではありませんけれども、どうぞ私を受け入れてください。私の罪を許してください。このような気持ちで主よ憐れみたまえという祈りをしますね。そして初代教会時代から大事にしてきたもの、キリスト信者が集った時に何よりも聖書を紐解く、そこで御言葉を読む、神様の御心を共に味わう、これをですね、初代教会時代から大事にしてきましたね。イエス様が人の声を通して一人一人に語りかけるということが今も起こっています。ヨハネの黙示録3章の20節、私は門の外に立って扉を叩いている。誰か私の声を聞いて戸を開ける者がいれば、私は中に入ってその人と一緒に食事をすると書いてあります。ミサに参加してもですね、もう嫌なことがあると朗読の言葉が耳に響きませんね。せっかく朗読がなされているのに聞かない、心が閉ざされたままであるということも起こります。私たち気をつけなければいけないですね。イエス様が今日御言葉を通して語りかけようとしていることがある。しかも私に話したいことがある。このような心構えをですね、持つことが必要です。同じ朗読を聞いています。同じ説教を聞いています。しかし聖霊の働きによって一人一人に受け止め方が違う、一人一人に必要なことをイエス様が語ってくださるということが起こります。イエス様はですね、火にかけて声をかけるだけじゃ満足されませんでした。言葉を残すだけでは満足されなかった。自分の愛を受け取ってほしい。ただ言葉だけじゃなくて、そのためにパンとブドウ酒を使ってそれを自分の御体と御血に変えたと言われていますね。御体と御血、この御体と御血、注意が必要です。パンもブドウ酒も両方とも死んで復活されたイエス様ご自身であるということですね。パンをいただいてもブドウ酒をいただいても、両方いただいても片方だけいただいても、完全に復活されたイエス様がその人のところに来られる。司祭は、女祭もそうなんですけれども、必ずですね、最後の晩餐の記念となるためにパンとブドウ酒両形態の改良が求められています。しかし信者の方はですね、本当は両形態が望ましいんですけれども、いろんな不都合がですね、ブドウ酒をたくさん準備しなければいけなかったり、今はもう杯を
回して飲むということはできないことですね。このパンデミックの中でできないことですね。でも問題がないです。御体をいただくだけで最高の、しかも永遠に続くキリストの愛を全体としていただくことができると教会は教えています。注意しなければいけないことなんですけれども、生体配慮はイエス様と私だけのつながりを強めるだけではありません。イエス様を中心として教会共同体の絆を深める2つの側面があるということです。ミサに行かなくても司祭に頼んで聖体を持ってきてもらえばいい。もちろんね、それも一つの方法ですけれどもね、病気の人を教会に集えないので、でも例外的です。イエス様は病気の人、教会に来れない人のところにも行きたいと思っています。だから聖体を運ぶということは教会はしますけれども、それは通常の方法ではありません。みんなが一緒に集まってイエス様と私たちが結ばれるだけではなくて、横にいる兄弟姉妹と同じ信仰で結ばれ一つの家族であるということをですね、この聖体の史跡によって強めてもらう。聖体配慮は主の再臨、世の終わりがということよりもですね、世の終わりの意味することは神の国の完成の時がもう始まっている。イエス様が人間となって私たちに近づいて声をかけ、また生体を残すためにイエス様が近づいてきてくださった御言葉を語り、そして自分が本当に神の子であるということを分かってもらうためにいろんな奇跡を行いました。そのことによって神の国の完成が始まっている。世の終わりが始まっているということはちょっと否定的な言い方で、積極的な言い方は神の国の完成の時がもう始まっている。それが現在進行中である。やがて完成する。その完成の時の再臨しか私たちは考えていない時があるんですね。必ずその時が来ます。しかしもう考えてみてくださいね。御言葉を聞ける。そしてイエス様が準備してくださった生体をいただくことができる。もう復活されたイエス様が私を迎えに来てくれている。この神の家族と一緒に共に行こうと招いてくださっている、そのことをですね、感じることができます。イエス様はおっしゃっていますね。私はブドウの木である。そしてあなた方が枝である。あなた方を通して私が実を結びたい。イエス様は皆さん一人一人を通して実を結ぼうと願っています。それでこのように書かれているんですね、皆さんね。私につながっていなさい。私もあなた方につながっている。このヨハネ15章の5節、私につながっていなさい。私もあなた方につながっている。イエス様が先につながっている。私たちはね、それを忘れているぐらい、イエス様が先に私たちとつながろうとしている。そしてイエス様はこの私、イエス様の体の一部である私を通して実を結ぼうと思っていらっしゃる。そのことをですね、心に留めたいと思います。ミサはですね、必ず派遣の祝福で終わります。
イエス様と一緒に出かけるということを思い起こさせるために祝福を与えて、皆さん生活の場でイエス様と一緒に実を結んでください。イエス様と一緒に働いてください。神の国の完成のために努めてください。このようにして送り出すということですね。地上の典礼は集うことから始まって、そこに復活されたイエス様、もちろん聖霊も一緒に来てくださって、イエス様の救いの技がなされ、そしてイエス様から派遣されるということをもって、その繰り返しですね。その繰り返しの中でイエス様と私だけじゃなくて、イエス様と私たちの絆がどんどん深められていきます。パンデミックのこの状況の中で、オンラインという新しい方法が今取られています。御言葉を聞く、説教を聞くということにおいてはですね、とても便利ですね。だから天霊石書からの手紙は、それは有益な方法ですと言っていますね。でも補助的手段であるということを忘れないでください。イエス様は皆さん一人一人に近づいて自ら言葉をかけ、そして生体を差し出したいと思ってるんですよ。体全体、人格全体をもってイエス様は皆さんに体当たりしようとしています。イエス様の愛を全面的に受け止めてほしい、これがイエス様の願い。それがオンラインでも十分で、もうミサに行かなくてもいいんじゃないの、いつもオンラインでいいんじゃないの、ただ聖体を後で運んでもらえばいいんじゃないの。補助的手段としてそれはありえます。確かにね、このパンデミックの中で神を愛することと隣人を愛すること、今日の福音ですね、これは同時でなければならないので、私が感染しているかもしれない、私が熱があるとかミサに行かない方がいい、他の人の命を守るために私はミサに行かない方がいい、これ正しい判断ですよね。でもそういったこともありえますが、やはり補助的手段であるイエス様の中心的な願いは何か、それをですね、私たちは忘れないようにしなければならないと思いますね。さあ、もう一つですね、小学生の子供が書いたイエス様への手紙を紹介させていただきたいと思いますね。はい、これはですね、和明君という小学校3年生の子供が書いた詩ですね。イエス様が復活された、弟子たちの気持ちになってみた、手に傷があって脇腹に穴があるイエス様、傷を見ると悲しくなる、傷を自分で手当てしてあげたい。でもイエス様が復活されたことを思うととても喜びたい、嬉しい。自分が裏切ったのに自分のところに来てくださったから。その後イエス様は消えた。よし、イエス様のことをみんなに伝えよう。素晴らしい。ミサの神秘をですね、本当によくこう物語ってミサから派遣されるということの意味をですね、もうよく理解してるんじゃないかと思う詩ですね。生活の中で困っているイエス様に出会う。イエス様を愛したいならば隣人を愛しなさいとイエス様はおっしゃいました。その隣人が私であるとイエス様はおっしゃっていますね。隣人を愛することは全て神を愛することである。今日の福音、素晴らしい教えだと思いますね。それでですね、ミサでは
イエス様のあの十字架上の最高の愛を御父にお捧げして、私たちはお恵みをいただこうとしますね。でもイエス様は御座に預かる皆さん一人一人に自分と一緒に捧げてほしいと思って願っています。皆さん一人一人がイエス様とつながって自分を捧げてほしい、自分を生贄としてほしい、それが一つになって最高の礼拝であるミサが行われます。十字架上でお捧げになったのはイエス様お一人でしたね。そのイエス様の十字架上の自己奉献に合わせて、ミサの中ではキリストの体である教会共同体全体がそれぞれの立場で自分を捧げるということを実行してほしい。そのためには生活の中で準備が必要です。生活の中でしたことをイエス様と一緒になってお捧げするということになると思いますね。皆さん、パンデミックのこの困難の中で私たちはミサの公開を制限したり、あるいは人数制限をしたり、それも一つ必要なことです。隣人を守るために。でもですね、そのことでミサが何であるかということを見失ったり、ミサに戻るということをもう中心的なことと思わなくなったりしたら大変なことになりますね。どうぞもう一度ですね、この困難の中にあって本質が見えてくる。ミサの本質は何か、ミサに集って祝うことの意味は何かということがこの困難の中でこそ見えてくる。どうぞ、皆さんですね、2000年以上教会が受け継いできたこのミサの神秘、復活されたイエス様と最高度に出会うことができるこのミサをですね、大事にしていただきたいと思います。はい、それであと10分ですけれども、第2のテーマですね、野田神様からもう一つのテーマもお願いされていました。ミサ典礼書の決定版に向けての動きということです。私はですね、今日本カトリック中央協議会の典礼委員会の委員長を仰せつかっています。2年前まで横浜教区の梅村司教様が典礼委員長だったんですけれども、私が典礼を勉強してきたということで私に譲ってもらったって言った方がいいんじゃないかと思いますね。でも梅村司教様が副委員長にとどまられて一緒に今仕事をさせていただいております。それで今ですね、私たちが使っている分厚いミサ典礼書のことから話したいと思いますけれども、第二バチカン公会議が終わって1975年3月にローマミサ典礼書ラテン語規範版第2版が出されました。その前に第1版がラテン語で出されていたんですけれどもね、やっぱり急いで仕事をしますので、後でこういったことが足りない、こういったことが足りないというのが見えてくるんですね。それで5年経ってまた新しい版が出たんですよ。日本の教会は3年後全部日本語になっていないんですけれども、主なところを訳して1978年12月25日クリスマスの日にですね、ローマミサ典礼書の日本語版を発行しました。これが今私たちが使っているミサ典礼書です。もうボロボロになっていると思いますね。もう1978年に出されたものですね。ですからもう42年になりますか、まもなく45年になろうとしていますね。そして私たちがですね、その第2版を完全なものにしようと作業してたんですよ。全部訳してなかったので全部訳す作業してたら第3版が出てしまったんですよ。2002年の3月に
ローマミサ典礼書のラテン語規範版第3版が出ましたね。もう今日私持ってこようかと思ったんですけどね、すいませんと荷物が3つになってしまって、これくらいの厚さなんですね。1400ページ。それで皆さんにちょっと見せることができなくて申し訳ないんですけれども、その翻訳作業を始めましたね。もちろん第2版と第3版はそんなに大きく変わっているわけじゃないので、今までまずかった表現を直したり、あるいは新しいものを翻訳して加えるということをしていけばよかったので、方向性は第2版を改訂する作業と同じ方向でよかったんですが、第3版に基づいてまた翻訳を始めましたね。そして先にミサの相続というものがあります。分厚い本の最初の方にミサの動き、動作に関わる事柄をまとめた部分がありますね。この相続に基づいてミサを捧げるように全世界で言われているわけです。そこで各国が少し適用することができます。そこでそれぞれの国が、そこの司教協議会が話し合って、自分たちの国ではこうしたいということを盛り込んで相続を出してくださいということで日本を出しましたね。特に日本の教会はもうひざまずくということをですね、ミサの中ではもうしないようにしました。もちろん個人的に祈る時にひざまずくと何にも問題がありませんし、素晴らしいことですね。ただここもそうですよね。もうひざまずく場所がないですよね。ひざまずき台がなかったりしますので、日本の教会では立つか座るかでミサができるようにしていますね。そういった部分的な動きの変更というものを盛り込んで出したところですね、2014年の5月にミサの相続部分が認められました。この通りにしていいですよと、いくつか変更を求められましたけれどもね。それで日本の教会はですね、2015年の11月からこういった対処方法を考えたんですね。ミサの式次第の言葉は第2版のものを使いながら、動きだけはもう大部分第3版の新しい相続に合わせようという方針ですね。これ今折衷のミサ典礼書、ミサの状態と言ったらいいと思うんですね。式次第は、言葉は、式文は第2版を使いながら、動きは一歩先に第3版許可されたものを使っているという状況ですね。そして私たち典礼会、ちょっと甘いところがありました。皆さんにお詫びしなければならないんですけれども、相続と一緒に中心となる式次第、ミサの中心部分、式次第の部分を一緒に出したんですよ。そして式次第と相続が認められれば、一冊の分厚い本が全部訳されなくても許可してもらってミサができるだろうと読んでいたんですね。だから全部出さないと式次第の部分だけを認めることができませんと言われました。私直接ね、ローマに行って、ローマの和田神様という方に通訳をお願いして典礼関所に行きました。そしてどうして私たちの式次第を認めてくれないですかと言った時に、いや、そんなことはどの教会に対してもしていません。早く全てを訳して持ってきてください。こう言われました。それでですね、残っている作業があと少しあったんですよ。例えばですね、今ミサを歌うことができない状況が多いんじゃないかと思うんですね。入祭章、拝領章、こういった部分でまだ整えていなかったんですよ。あとミサの後ろにある付録の部分、これを全て訳す作業を今急ピッチで進めています。できれば
来年には全ての翻訳作業終わって、中央協議会の司教様方の許可を先にもらって、来年できればですね、天霊史跡賞に全ての役を出したいと思っています。そこからまたいくらかやり取りがあって認可される、それがいつなのかと私がですね、今答えることができないんですね。相続が2015年に認められてもう5年も経っているのに、何をしてるんですか、時々ね、ミサ天霊書どうなってるんですか、遅いですねと言われて、私も気にしてるんですよ。でもですね、皆さんちょっと自己弁解ではないんですけれども、ずっと仕事をする人は今一人しかいないんですよ。他の先生方は進学校で教えていたり、小教区で働いてたり、掛け持ちで2ヶ月に1回集まって会議をしていますね。でその会議の準備をしたり翻訳をしたりして、中央協議会で働いている人は1人だけ、しかも週に4日間だけ。スタッフが少ないんですよ。天霊を勉強した神父様はいらっしゃいますね。でもその方々が集まれるのは2ヶ月に1回。そして幸いなことにですね、このミサ天霊書の残りの部分を翻訳する作業のために今オンラインでやっています。毎月やっています。東京に集まらなくてもいい、時間を決めればね、オンラインで作業ができるんでしょう。仕事がですね、できれば、今年中に仕事を終えて、来年ですね、できれば、天霊史跡賞に出すことができるようにですね、私たち天霊委員会のためにもお祈りしていただきたいと思います。時間になっていますので、これで私のお話を終わりたいと思います。どうもありがとうございました。大阪教区天霊研修会の記録映像を配信するにあたり、お忙しい中、大阪までいらしてくださり、貴重かつ丁寧にお話しくださった白浜司教様に心より感謝申し上げます。コロナの中で私たち教会に集うことができなかった私たち、今も多くの影響を受けている私たちは、信仰を持って集うとはどういうことなのかを問いかけられています。皆さんご一緒に祈りましょう。神様に呼ばれて集まっている信者の集い、教会の中におられる復活の主よ、コロナの中で苦しんでいる人々を顧みてください。また彼らを助けている人々を支えてください。ミサを通して復活された最高の主と出会い、力づけられて生活を送る私たちが、主イエスと共に人々の救いのため、イエスの愛を人々に伝えるために働くことができますように、私たちの主イエス・キリストによってアーメン。本日どうもありがとうございました。ありがとうございました。本日はライブ配信がうまくいかなかった部分もございますが、
また後日アーカイブで見ていただければありがたいと思っております。今日は会場に来ていただいた、協力していただいた方々もありがとうございました。また来年はコロナがなくこの場で皆さんと顔と顔を合わせてパウロが言ってるように研修会をね行いたいと思っています。また来年皆さんとお会いできることを楽しみにしております。どうも今日はありがとうございました。